ニューシネマパラダイスという映画がありました。映画を通じて一人の青年が成長する過程を描いた人気の映画でしたが、ニューシネマパラダイスが好きな方なら今日ご紹介する映画を気に入っていただけるでしょう。ここコンスタンチノープル、今はイスタンブールと呼ばれる街を舞台に、スパイスを通じて一人の青年の青春を描いた映画です。それでは予告編をどうぞ。